ここからはこの3つのシステムの内容を1つずつ見てまいりたいと思います。まずはこちらの青い部分が光っております一括受電についてでございます。本物件の一括受電についてですが、NTT ファシリティーズによる一括受電となっております。NTT ファシリティーズがこちらの左側、新電力供給会社、エネットという呼ばれる会社なんですけれども、こちらから電力を高圧で一括で購入し、NTT ファシリティーズを経由して本マンションの各住戸および共用部に配分するという流れになっております。これによって居住者様は主に2つのメリットを享受することが可能となります。1つ目は上の方に書いてございます各住戸の電気料金がですね、通常の契約よりも 5% オフとなっております。2つ目はこちらの赤文字、下の方に赤文字で書いておりますが、デマンドレスポンスサービスというものを受けることで、削減した電気量に応じてポイントが還元されるということになります。この 2番目について詳しく見てまいりたいと思います。デマンドレスポンスサービスとは何かという点についてでございますが、こちらがデマンドレスポンスサービスの流れとなっております。翌日の電力のピーク予測情報、例えば午後の1時から3時の間に電力需要がピークに達し、その時間帯に節電した分に対しポイントを還元するという情報が各住戸およびMEMSに送られてまいります。それに応じてピークの時間帯にですね行われた節電に対して居住者様に翌月の電気料金に使用できるポイントを還元するというのがこちらのデマンドレスポンスサービスというふうになってございます。続いてこの緑色に光ってございます MEMS でございます。この MEMS とはマンションエネルギーマネジメントシステムの略でございまして、東芝のコンピューターを使用しているんですが、主にマンション全体の頭脳のようなものとイメージしていただければ幸いでございます。この MEMS が、先ほどにもございました太陽光発電、それから蓄電池を活用してですね、共用部の電気利用を最適化いたします。具体的にはこのポイント1、2、3に書かれていることでございまして、先ほどのデマンドレスポンス時、まずポイント1なんですけれども、デマンドレスポンス時に共用部の電力を自動制御するということ、そしてポイント2にいきまして、電力ですね、共用部の電力の最大消費電力を抑えるということでもって、共用部の電気料金の削減を行います。さらに3つ目は、この共用部の電気量をエントランスホールにございますモニターに映して見える化いたします。こちらがそのモニターのイメージというふうになっております。主に表示しておりますのがマンション全体の電力消費量、太陽光発電量ですとか蓄電池の残量を表示しております。最後にこの赤く光っておりますMEMS についてでございます。MEMS はホームエネルギーマネジメントシステムの略であり、東芝のエミニティを通じて無理のない自発的なエコアクションを促進いたします。こちらのポイント1、2、3に分けて、具体的な内容をお伝えしておりますが、各住戸のタブレットで10系統の見える化、電力の見える化を行い、エアコンやお湯張りがタブレットで操作することが可能となります。また、効率的な家電の利用法などをアドバイスするだけでなくてですね、電力のピーク時、デマンドレスポンス時にはエアコンを自動制御することも可能でございます。こちらがMEMSのイメージ画面となっております。本物件は各住戸にそれぞれ、イニシャルでタブレットを配布する予定でございますので、このタブレットの画面がこのように表示されるというふうにご想像いただければ幸いでございます。また本物件では防災対応にもこのエネルギーマネジメントシステムを活用しています。共用部では MEMS が実装している太陽光発電、蓄電池、そして非常用発電機、さらには今回 EV カーシェアを導入しているんですけども、このカーシェアに使われております EV カーを活用して震災などで停電が発生してもですね、非常エレベーターをはじめ指定された各所に電力を供給するという流れになっております。また、大震災以降、我々三井不動産レジデンシャルでは、防災備品のリストの見直しを実施しております。特に
生活環境やトイレに関する備品を強化し、災害時に備えております。ここに載せております備品だけでなくてですね、その他にも多くの定められた項目をある一定量、このマンションにも搭載しております。ここまでがエネルギーマネジメントシステムの説明でしたが、このシステムのメリット、大きく分けるとこちらにございます3つになってございます。まずは電気料金を安くするということ。これは高圧の一括時点で電気料金が 5% オフになるということだけではなくてですね、ポイント還元や共用部の最大消費電力の削減による電気料金の低減など、複数の方法により電気料金を削減を試みております。次に自動制御による手間のかからない節電ということでございますが、これはヘムス、レムスが搭載されている蓄電池などを活用してですね、その他機器を組み合わせることで自動制御が可能となりますので、効率的な節電ができるということでございます。さらに一番下の方に記載しております本物件はタワーマンションですので、非常エレベーター、災害時は非常エレベーターを可能な限り稼働させるということを目標にしてまいりましたが、これらをエネルギーマネジメントシステムと組み合わせることで、それも可能というふうになっております。このようにスマートに課題を解決するエネルギーマネジメントシステムですが、居住者様にとってより多くのメリットが生まれるよう、今後もさらに検討を続けてまいります。最後に本物件のパースをご案内いたします。本物件は外観、共用部ともに和とモダンの融合を図るデザインを目指しており、開発してまいりました。外観、共用部でそれぞれ異なる2つのデザイナーオフィスを起用しながら統一された世界観で表現しております。また共有施設としてはこちらにございますライブラリーラウンジを設けております。このライブラリーラウンジでは紀ノ国屋書店と提携し、毎月雑誌をはじめとした書籍を納品する予定でございます。またそれだけではなくてですね、災害時には防災拠点としてEV カーシェアの EV カーからこのライブラリーラウンジに電源を引っ張ってくるというシステムを構成しておりますので、災害時の防災拠点として機能するということでもございます。以上がこのパークタワー西新宿エムスポートの概要および特徴となりますが、本物件が布石となってですね、今後スマート化されたマンションが業界全体で増えていき、より多くのお客様に居住者様にそのメリットを享受していただければ幸いだというふうに考えております。私からは以上でございます。